Господин полковник, я что-то нашел. Минатак! Минатак! Вид, вид! Да пишите вы рукоять! Дам, анзин дьявол. Усен тэ пунам пан нима. スワーヌ、エレナ、コンスタンタンが歩いた街の通りは、左側に向かってスワーヌの馬ファイヤがいるコンスタンタン・ミレーフの家族の農場の方向まで伸びていた。右側に向かっては森と接する道に出る通りがあり、その通りの先の街の片隅にエレナとその家族の家があった。ミレーフの家は石の厚い壁でできた大きな古い建物だった。しかし見かけとは逆に、屋内はモダンで実用的な家具、二重窓、床暖房、システムキッチンが備えられていた。建物自体は中央の中庭をぐるりと囲むようにして建てられており、その昔地元の人々が武装した侵入者から身を守っていた頃は城壁の役割を果たしていたそうだ。そんな巨大な七面鳥エクトールのより好みの犠牲者は、運悪くたまたま配達に来た郵便配達員だった。エキトールくらいの年になると、七面鳥全体の基準から言っても、普段とは違うことは確かだった。怒った七面鳥を見たことがない者は、ホラを吹いていても構わないが、エキトールに関して言えば、不機嫌な時には話題を変えて、話しかけない方が良かった。一番近い牧場は、馬の飼育場に当てられており、そこには狭い仕切りの代わりに、広々とした避難小屋と、冬に備えての干し草配給場があった。馬ごろっとを狼から守るために大きなシェパード犬が見張り、避難小屋の近くに犬舎が置かれていた。生まれて間もない頃からそこで育った犬は馬を家族だと思っていた。おそらくは自分たちもほのちょっぴり変わった馬だと思っていたのではないだろうか。